はい、お疲れ様です。速稼塾の久保です。今回 FTX のクライシス、こちらの説明と余波について記事がまとまってましたので、朗読の方をしていこうかと思いますね。FTX は2022年に世界第3位の仮想通貨取引所として始まり、評価額は320億ドルを超えました。11ヶ月後、FTX は破産を申請し、仮想通貨業界を混乱に陥れました。何が起こったかは次の通りですということですね。背景、11月2日コインデスクはアラマンドレサーチから流出した貸借対表について報告しました。アラマダは FTX の創業者で元 CEO のサム・バンケン・フライント氏が運営するヘッジファンドです。両組織は別々の組織ですが、漏洩した貸借対照表によると、アラメダは約55億ドル相当の FTT を担保と債務レバレッジで保有していました。ある資産を大量に保有するヘッジファンドが仮想通貨コミュニティに FTX とアラメダの関係について疑問を投げかけました。で、11月6日ですね、アラメダのキャリン・エクセリン最高経営責任者 CEO は、漏洩した貸借対照表は当社の企業体のサブセットに過ぎず、100億ドルを超える価値のある他の資産はリストされていないと述べたということなんですよね。はい、そして11月6日これがね、チャオ氏がツイッターで次のように述べたのが、クライシスの始まりです。これはバイナンスの社長ですね。昨年の FTX クエリティからバイナンスの撤退の一環として、バイナンスは約21億米ドル相当の現金、BUSDT と FTT を受け取りました。明らかに最近の事実により、私たちは帳簿に残っている FTT 全てを清算することを決定したということで、これが一つインパクトを与えたわけなんですね。注目を集めた別のツイートからここにも書いてます。私たちの FTT を清算することはルナから学んで、出口後のリスク管理にすぎません。以前はサポートしていましたが、離婚後は愛し合うふりはしません。私たちは誰にも反対していません。しかし、陰で他の関係者に対してロビー活動を行う人々をサポートすることはありません。これから。翌日、サム・ブランケン・ファインドは、一連のツイートを発し、競合他社が FUD を作成したと非難して、FTX とその資産は問題ないと主張しました。しかし、アナリストは崩壊について警告し、これらは開発により、トレーダーは FTT トークンを生産するためにスクランブルをかけたということですね。引き出し要求は60億ドルを超え、データによると FTX のステーブルコインの流出は11月7日の7日間で4億5100万ドルに達したということです。FTX に問題はないと主張した翌日、サム・ブランケン・フレンドは FTX が流動性危機に直面しており、取引所をバイナンスに売却することに合意したと発表したというんですが、 CZ はバイナンスが FTX を買収するという拘束力のない同意書に署名したことを発表しましたが、いつでも取引から手を引く権利も確保したと。で、顧客の資金を誤って処理し、米国政府機関の調査を申し立てたということなんですよね。 FTX、ベンテアと、アラマダリサーチウェブサイトは閉鎖されて、サム・ブランケン・フレンドは投資家に対して流動性の危機をカバーするために80億ドルの緊急資金調達を呼びかけたと伝えられているんですが、まだまだ続きます。11月11日、 FTX は米国で、破産保護法第10条、要するに破産防止法ですよね、こちらの方を申請して、CEO は辞任し、ジョン・レイ3に引き継がれたと。FTX US はクリプトカレンシーインベストメントを辞任し、数日以内にプラットフォームでの取引を停止する可能性があることを発表したということがことの顛末なんですが、ここからね、どういうふうな影響があるかってことなんですよね。これらの開発は仮想通貨市場を揺るがして、ビットコインの価格は数年ぶりの安値である1万5600ドルまで急落したと。 FTT 自体は 1.3 ドルまで下落しました。サラマが Google クラウドとのパートナーシップを発表して、わずか数日後トークンは 65% 下落して13ドルになってしまったんですよね。市場のボラティリティと償還が急増したため、ほぼ全ての主要なステーブルコインがドルペックを失いましたが、市場が安定するにつれてほとんどが回復したと。グラスノーズのレポートによると、 BTC 取引所の流出は月間10万トンで 6000BTC という記録的な高値に達したと。これは FT の破産を受けて、投資家がますます保有資産をセルフカスト、これなんて言うんですかね、セルフカストディソリューションに移行していることを示唆しています。その後、バイナンスや OKX、クーコイン、フオビ、
ビットフィネックス、クリプトコムなどの他の取引所は数日後、数週間、または数ヶ月以内に、証拠金証明書を発行することを約束したということですよね。で、執筆時点で市場は BTC 取引を、16,500ドルで安定させているようですが、アナリストやトレーダーは下落はまだ終わってない可能性があると警告しているということですね。なんかよくわかりませんね。わかんないけど読みました。はい、以上でございます。